ごきげんよう、ゆきたです。この動画はですね、以前アップロードしたものを再編集したものになります。使用した画像の一部にですね、問題があるとの指摘をですね、リスナーさんからいただきまして修正したものになります。ちょっとね、出典元が分からずね、ちょっと調べてみたのですが、出典元が分かりましたね。それで画像の権利を確認してみたところ、オールイメージフォーザゲームコピーライトネットイーストゲームズということで、画像はですね、すべてネットイーストにあるということが分かりましたね。もう一つですね、ドネイトをしているというものですね。まあ寄付ですね、まあ投げ銭みたいなものですね。まあそういうものをしていますのでね、まあアクセス制限みたいなことはないのではないかなというふうが想像できますね。ただね、ちょっと連絡先が明記されていないので、細かいことは確認できないのですが、そういうことが分かりましたね。私はですね、YouTube の動画を作るときには著作権法をですね、ちゃんと守って作るようにしています。ですがね、今回はですね、基本的なルールの一つですね、出典元が明記されなかったというところが問題かなと思っていますね。適当にですね、ネットから落としてきてしまいましてですね、それを使ってしまったところがちょっと反省点かなと思っています。まあ、つまらない話はここら辺にしまして、編集した動画をご覧ください。前回までのあらすじ。圧倒的アクティブ力により次々都市を落としていく FAF。このまま周囲を独走するかに思われていたが、ここで待ったをかける勢力が現れる。韓国系ユニオン連合である。その圧倒的な数は脅威となった。一つまた一つと都市が落とされていく FAF であった。そんな中、独自の動きを見せるユニオンが現る。 MCRN である。メリットが少ないと思われていた政経互恵協定をいち早く締結したのである。 FAF と韓国連合の緊張が高まる中、MCRN は初の都市6攻略を成し遂げる。これまでのまどろみにも似た平和が終わり、緊張感が政経内を走っていった。その一方、ユキター艦隊は都市3攻略の失敗による傷は癒え、14艦艦隊が姿を現していた。政経内情勢には影響しない、もう一つの戦いが始まろうとしていた。はい、ということでね、ごきげんよう、ユキターです。まずはですね、政経情勢としましてですね、大手ユニオン VS 韓国系ユニオン連合ということでね、戦いが勃発しておりますね。まあこんな感じでね、立て続けに2つの都市落とされていますね。この戦いがですね、どのようにね、占領関係にね、影響して政経情勢ね、推移していくのか、大変ね、不安の中にあるというところです。あとはですね、初めての政経互恵協定を締結するユニオンが現れましたね。こちらの政経互恵協定ですね。まあ、利点としましてはね、臨時設計図ライセンスが貸し与えられたりというのはあるんですが、締結できるユニオン数がね、上限2だったりして、そこまで優先度高い選択肢ではないかなと思っていたのですが、結構ね、早い段階で締結してきましたね。濃度復帰協定側と政経互恵協定側でこう戦いになるかなと思ったのですが、そうでもないのかもしれないですね。今後のね、政経情勢としましては、最大手ユニオン VS、こう韓国系ユニオン連合という軸とですね、あとは濃度復帰協定側と政経互恵協定側というのは絡んできて、どのようになるのかね、ちょっと混沌としてきた感じはしますね。まあね、政経の端っこの方でね、コツコツとね、基地強化している身としましてはね、火の粉振りかかってこなければいいなとは思いますね。ただしね、降りかかってきた火の粉はね、全力で振り払おうとは思ってはいますね。政経情勢のお話はね、この辺にしまして、ユキター艦隊のね、お話ししていきたいと思います。はい、ということでね、都市3攻略の時のデータです。まあ、14艦のダメージもね、ちょっと大きいは大きいんですけれども、まあね、ここですね、艦先のダメージね、なんとかなんないかなということで、AC のミサイル型ですね、これ導入してみようかなというお話でしたね。AC-7-1重量級ミサイル駆逐艦ということで、対空支援のところを期待したものですね。まあ、対空支援ということで、同じ艦列の味方艦に対して、対空支援を行うことができるということで、いい感じでね、こう、艦載機を落としてくれるんじゃないかなというふうに期待はしてみましたね。主力のね、巡洋艦の中に AC のミサイル型をですね、10隻ほど入れて、敵レベル7を何個か倒してみました。まあ、戦闘自体はですね、こう、対空連携とかも発動して、いい感じにね、こう、攻撃してるように見えたんですけれども、まあ、対空のダメージとしましては、1800とかですね。あとは2000とかですね。あとこちらはね、全く仕事してなかったですね。0ですね。こちらもね、0でしたね。で、こちらが1700ということで、まあ結果としましてはね、艦隊による防空はちょっとね、うまくいかなそうだなぁと思いましたね。例えばですね、この0の時を詳しく見てみると、フルフローク型がですね、キメラ級のみを狙っているので、列防空が発動していないんですよね。ですので、キメラの方のね、個別防空だけ働いているという形になりますね。こちらがですね、一番対空仕事した時の戦いですね。
敵のですね、RB713 型というのが、ミサイル型に攻撃していますので、いい感じにですね、裂防空が発動しましたね。こんな感じでね、敵の艦載機に対して、6000ダメージで出ているという形ですね。それではここでですね、防空のイメージについてちょっとまとめてみようかなと思いますね。防空の種類はですね、4つありますね。まず全体ですね、赤いところで表記したものになります。次はですね、味方全体ですね、オレンジで表記したところになりますね。あとは列ですね。この縦のとこですね。ちょっとね、色くすんでて申し訳ないんですけど、緑色のところになります。個別ということでね、個別のとこですね。ブルーのところになってます。海外系のね、攻略サイト見る方もおられると思うので、英語表記もね、一緒に載せておきますね。全体がオールって書いてありますね。味方全体のことはサポートと書いてあります。列のことはローブと書いてありますね。個別のとこはセルフと書いてあることがあります。該当艦種に関しましてはね、シーズン1のデータを元にしますと、全体が1つですね。1隻だけですね。味方全体が2隻となっています。あと列がですね、複数となってますね。まあセルフはね、その他大勢という形になってます。それではね、具体的な該当艦種に関しまして、シーズン1のデータはね、元にちょっとお話ししていこうかなと思いますね。一番カバー範囲の広いオールのものとしましては、サンドレイクになります。こちらですね、戦場内の任意の位置にある空中目標をロックできるということで、この艦種ですよね、敵までね、カバーできますね。続きましてね、味方全体をカバーするということで、サポートですね。まず一つ目は、ストリクス A100 というものですね。こちらですね。対空支援ということで、味方すべての艦船に対して対空支援を行うことができるというものですね。あと二つ目がこちらですね。スポア A404 ということで、こちらになります。こちらもですね、対空支援ということで、味方すべての艦船に対して対空支援を行ってくれますね。あとはですね、スピアオブウラヌスの追加システムでもサポートしてくれるというお話なのですが、ちょっと私確認できませんでした。はい、続きましてね、列の防空ですね。ロウというものですね。まず一つ目がね、こちらになりますね。ライト高音級ということで、対空支援ということで、同じ艦列の味方艦に対して対空支援を行ってくれますね。あとすいません、私ちょっと持ってないのですが、対空型もね、同じような感じで防空してくれるようですね。あとすいません、こちらも持ってないんですが、プレデターのね、対空型もね、同じような感じで、レズ防空だと思いますね。あと続いてはですね、駆逐艦の方ですね。まず一つ目としましてはね、AC721 のミサイル型ですね。あとですね、こちらも持ってなくて申し訳ないんですが、ウィングドユサールのね、対空型というのもあるので、こちらもですね、レズ防空だと思いますね。例えばですね、こう対空型であってもですね、まあ、レヌビウム級みたいなものに関しては、個別対空となってね、防空性能あまり高くないということになりますね。ちょっとですね、防空という観点をちょっと覗くのですが、対空という観点でね、ティア表の方をですね、アルバトロスさんが作ってくれましたので、それ見てみますと、ミストラルとかですね、CVT800 とかですね、ゼノスティンガーが評価高くなってますね。こちらですね、防空の範囲という観点でのみね、私がね、適当に並べてみましたね。まあ、横の S とか A とかはですね、まあ、防空の範囲ですね。まあ、優先度ではないですね。まあ、サンドレイクがですね、全体カバーしてくれますね。まあ、その次にですね、ストリングスとかスコアなんかが味方全体カバーしてくれるというものになりますね。まあ、それ以降ですね、まあ、B と C はね、まあ、一緒のレズ防空ですね。ライトコーンとかね、プレデターとか AC とかですね、こういうのがレズ防空ということになりますね。まあ、D ということで、フリゲーをまとめてみましたね。ちょっとね、フリゲーでね、防空任せるというのはちょっと不安だったので、D にちょっとまとめさせてもらいましたね。もしかするとね、優秀なのあるかもしれないんですけど、私ね、まあ、使ったことがないのでね、まあ、こんな感じで並べてはみましたね。はい、ということでね、防空用にですね、AC721 のミサイル艦使ってみた感想ですね。結果ですね。まあ、艦隊によるね、防空はうまくいかなそうですね。まあ、艦載機による防空の方がいいかなという感じがしますね。まあ、防空艦ですね。まあ、いわゆるね、艦攻略の秋月型みたいにですね、敵の艦載機を防ぐというのはちょっと難しそうかなというとこですね。防空用にですね、火力を落としてまでね、こういう AC とか入れるのはね、ちょっとね、本末転倒かなという感じがしましたね。今回はですね、コスト8の艦艇を10個入れてコスト80かけてますね。それであればね、火力の高いカリストとかをですね、4隻入れた方がいいんじゃないかという結論に至りましたね。やる前にやる、火力ですりつぶした方が早いというね、まあね、納金という結果に落ち着きましたね。ちょっとね、防空用にですね、8コストのやつを10隻とか入れるのはちょっとコスト重すぎますね。ということでですね、カリストとですね、キメラの方をですね、稼働上限いっぱいの8隻まで作ってみました。あとはこちらですね、KCCV2.0 のね、まあ、軽空母を持ってってね、艦載機持ってこうかなと思ってますね。艦載機連れていてね、システムダメージを与えようかなという作戦です。
敵のデータなのですが、スティングレイがですね、システムに 4K ダメージ出してますね。その結果としましてね、エターナルポラリスの大型投射機システム破損ということで、攻撃力がね、低下していますね。それをですね、私の今手持ちの中で、一番ね、まともそうなね、このね、ピダス A021 というのにね、期待しようという作戦です。はい、といったところでね、能動機協定の8日目からね、9日目にかけてのお話でした。特にですね、こう、対空とかね、防空のことを中心にお話ししてみました。少しでもね、参考になれば幸いです。動画のご視聴ありがとうございます。今後も動画を投稿していきますので、チャンネル登録、高評価、コメント等よろしくお願いします。チャンネル登録まだの方はチャンネル登録していただけますととても助かります。